台風の大雨で畑が田んぼのようになってしまいました。ここ畝を作って葉物をまこうと思っていたんですけれども、とりあえず種まきはやらないで置いてよかったと思ってます。畝だけ作ってあるんですけれども、よく見ると畝があります。一体どれぐらいで水が引くのか分かりませんけれども、まいたものがダメになるよりはこれからまくということなので、まだ良かったかなと思います。それにしても台風一過、よく晴れています。